もうテレビ瀬戸内さんとか、まあ、広島ホームテレビさんとかね、大食郷名物こんにゃく、ね、喫茶、食堂喫茶、よいしょ、岡山の県境から、大体15分ぐらい走らせたところに来てるんですけど、大石橋かな、大石橋ってとこです。定石橋って読み間違えそうなんですけど、大石橋ってとこにね今日は行こうかなと思います。時期はね、紅葉シーズンとかで皆さん結構訪れるみたいですけど、あえてちょっと落ち着いたこのちょっと寒い時期に行こうかなと思います。なんか昔ながらのねお店があったりとか、まあなんかそういうちょっと風情あるような、風景があったりとかするので、ちょっとね歩いて見てみようかなと思います。これからちょっと車に乗って、現地に向かいます。はい、まあ、昔からね、観光スポットとしてかなり有名なとこなんですけど、今日はちょっとねシーズンオフということでかなり落ち着いた、時なんですけども、だいたいね春ぐらいになったら新緑が綺麗 でそこからの、紅葉シーズンとかかなりの人が訪れたり修学旅行で来たりねあったりするようなエリアなんですけども、よし、お、猫が、今日はねちょっとこちらの方に行こうかなと思います。ちょっとなんか気になる商店があります。竹屋まんじゅう佐藤商店、この大山椒がいますね。このなんか昔ながらの商店むちゃくちゃ、気になります。やってるんですかね。中にはもみじまんじゅうとか、こんにゃく、大石橋名物こんにゃく、ここでなんかもみじまんじゅうとか、なんかいろんなものを買えるお店でございます。ちょっと写真撮っとこう。
雰囲気のいいなんか商店、歴史も長いんでしょうね。上とかも昔旅館だったのかな。はい、まあなんかカスタード焼きがねここ有名だったりするんですけど、まあちょっと今シーズンオフってことでちょっとね今やってないみたいですけどね、このテレビ瀬戸内さんとか、まあ、広島ホームテレビさんとかね、なんかいろいろとね取材されしてる、とこでもあるんですけども、まあ、今日はこの隣に、お食事所がねあるんですけど、めちゃくちゃ気になる、感じのお食事所、ちょっとね今日こちらに行ってみようかなと思います。気になりますね、喫茶食堂喫茶、ちょっと入っていきましょう。よいしょ。ごちそうさまでした。よし。いや、なんか懐かしのね、中華そばといった感じで、美味しくいただきました。はい、じゃあちょっと、今日は、行ってみましょう。遊歩道につき車での乗り入れはダメみたいです。この下にポートがありますけども、中が水浸しになってます。今でも使われてるんでしょうか。ちょっとこの先に行こうかなと思います。左手に商店が見えます。なんでしょう、まだやってんのかな。お土産せんべい、帝釈郷、土産せんべい、時期がちょっとオフなんだけども、入っていきましょう。大体ね、11月の初めぐらいから紅葉のピークっていうんですけども、もうそこから1ヶ月半ぐらい経ってんで、もう完全にシーズンオフで、人
人もいないということです。でこちらがあの桜橋っていうんですね、昭和11年か戦前ぐらいかな、まあ、これ桜が綺麗に見えるんですよね。ちょっとここを渡って、行きます。であちらもね船着き場があります。観光の船と、釣り用の船ボート、手前が、釣り用ですね。で奥がこの観光ですね。じゃあ進んでいきましょう。でまあねその観光ではねかなり有名な感じで、修学旅行でもね、文化人かと思いきや、まあ、そうじゃなくて、まあ僕も、まあ、いろいろ調べてね、知ってたんですけども、修学旅行でね、ここで、まあ、船を出してたんですけど、まあ、それがね、なんか沈没したかどうかちょっとわかんないですけど、なんか小学生が何人か溺れてと。ということでそこで引率した先生が、まあ、助け出してっていうか、まあ、そういう話があったけど、まあ、亡くなられた方もおられて、なんかまあそういう慰霊碑みたいなのができてるみたいです。これはウィキペディアにも書いてますので、ぜひちょっと興味ある方は見てみてくださいというような碑があそこにありました。で右手には、まあ、船がボート、観光の船が動いてます。中に乗ってるのは、観光の方1名、2名、3名、4名ぐらいで、この時期は、掘りごたつかな、ごたつの中入りながらこの景色を見れるというスタイルです。で、なんか大人は2000円、子供が1000円だそうですね。今回は省き省略します。はい、じゃあちょっと歩いていきましょう。行ってみましょう。これも登録有形文化財ですね。この作りが結構土木関係の学業で結構重要なものだという、まあ、この作りなんでしょうね。その当時、まあ、いろんなその建築の文化とか工学とかね、どんどん発展していった、ね、昭和の初め、まあ、この作りがちょっとなんか鉄橋とかね、電車が汽車とかね、乗るなんか走る鉄橋にね、作りが似てます。なかなかね、こういうのも普通の街中では見ない作りですよね。よく見たら何とはなしにね、見てしまうんですけど、よく見たらやっぱりなんかすごいなと思います。まあこれが、この作りがその耐震とか、まあ、そういうのに強いんでしょうね。本当だったら別にこの一本の橋だけでいいんじゃないかっていう中でのこの橋に囲まれ囲むようにできたね、なんていうんですか、はいいうことです。はい、じゃあ次行きましょう。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。
裏話スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。